ようやく動画で紹介できます。Hey, what's up, YouTube? どうも、ソーシです。はい、ということで本日はですね、ニューキックスの紹介なんですが、今回紹介するスニーカーはですね、もう前からもうめちゃくちゃ探し回ってた一足がありまして、それをようやく受け取れてこの動画が撮れましたので紹介します。もうこの一足を受け取ったのが実はもう11月の頭ぐらいやったんですよ。ただね、全然動画が撮れなくて紹介できてませんでした。で、今回紹介する一足なんですが、僕が LA に行っている時の動画を見ていただいている方はなんとなく予想がつくかもしれないんですけども、まあ、もしね、まだ LA に行った時の動画を見てないという方がいらっしゃればですね、再生リストで動画説明欄にリンクを貼っておりますので、ぜひ先にこちらを見ていただければなと思います。で、その探し回ってた一足なんですが、後々調べてみるとですね、もともと予定されてた日程から発売が延期になったみたいで、で、10月の頭ぐらいにようやくリリースされたんですよ。で、その10月の頭ぐらいにですね、動画を見ていただいてた方からですね、ツイッターのリプであったりとかインスタの DM でめちゃくちゃいただいてたんですよ、情報を。ただ10月の頭にもう注文してたんですよね。で、うわぁ、いただいてるのに申し訳ないな、あんまりこれ反応するとね、まあ動画のネタバレにもなるし、どうしようかなと思っていたんですけども、まあ待てど暮らせど全然届かなかったんですよ。で、いろいろ問題があって届くのも結構遅れて、今月の頭にようやく受け取れました。で、その今回の一足なんですが、海外のスニーカーショップのフットロッカーのオンラインで注文した一足でして、日本国内では結局リリースされなかった一足なんです。まあ、なんでこれが日本でリリースされなかったのかっていうのは僕の中ではマジで謎なんですが。で、おそらくですね、今回の一足に関してはスニーカー好きの方はもちろんなんですけども、もしかするとそれよりもですね、昔から NBA が好きで見ていた方の方がもしかしたらテンション上がるかもしれないです。ということでね、まず箱なんですが、こちらです。まあ、知ってる方からすればこの箱でわかるかな。これね、ショックシリーズのオリジナルの箱と同じなんですよ。まあ、僕の好きなですね、ショックシリーズのオリジナルのボックスでして、まあ、これでですね、僕が何を買ったのかっていうのはもうある程度ね、予想がつくかもしれないんですが、その肝心の中身がこちら。ナイキショックス BB4 メタリックシルバーでございます。はい、ということで今回紹介するスニーカーはこちらの一足。ようやくね、このスニーカーが紹介できます。多分 LA の動画とかを見ていただいた方からすればもうやっとかっていう一足ですよね。で、まずですね、このモデルの説明なんですが、2000年に登場したショックシリーズのバスケットボールカテゴリーの一足でして、当時ビンス・カーターが着用したことで有名になった一足です。サイドパネルには宇宙服からインスパイアされた直線的な切り返し。ヒールにはショックシリーズの特徴でもあるコラムを4本配置。そしてそのコラムはビンス・カーターが当時所属していたラプターズのチームカラーでもあるパープルで配色。2018から2019年シーズンにビンス・カーターが18年ぶりに着用したことでも話題になった当時のオリジナルカラーでの復刻となります。その18年ぶりにコートで着用して、しかもですね、オリジナルボックスでリリースされるっていうのがちょっと粋に感じるのは僕だけでしょうか。で、まあ、配色的にもそうなんですが、まあ、2000年に登場したモデルで、今から19年前のモデルではあるんですが、その19年前にリリースされたとは思えないほど近未来的なデザインですよね。で、まあ、先ほどもですね、少し話したんですが、この一足に関してはですね、スニーカー好きの方もそうなんですけども、まあ、それよりもですね、当時から NBA が好きな方であったりとか、あとはビンス・カーターのファンであったりとか、あとはオリンピックで当時のプレーを見ていた方からすればですね、もうめちゃくちゃ懐かしく感じる一足なんじゃないかなと思います。で、このモデルなんですが、最初8月ぐらいにリリースされるっていう話があったんですが、まあ、それから延期になって9月にもリリースされるっていう話が出て、で、9月に僕 LA に行く予定がもうその時に決まってたんですよ。なので行ったタイミングであれば絶対買おうと思っていたんですが、結局そのタイミングでリリースされてなくて、もうその時のね、動画とかいろいろ見ていただきたいんですけど、めちゃくちゃ探し回ったんですけど、その時実はリリースされてなかったっていうね、何してたんやろっていう。で、それで10月の頭ぐらいなんですが、フットロッカーのオンラインでリリースされてるのに気づきまして、もう速攻でポチったんですよ。で、このカラーとですね、あともう一色ラプターズのカラーも出ていたので、2足ともポチったんですが、だいたい3日4日ぐらいしてからですかね、キャンセルメール届いて。
もうめちゃくちゃ心待ちにしていたのにキャンセルなんで食らったのかっていうのは結局わからないままなんですけども、急いでそこからまたポチろうと思ったら、ラプタースカラーの方だけサイズがもうなかったんですよ。なので急遽この一足だけ買いました。ラプタースカラーの方もね、欲しかったんですけども、まあまあへこみましたね。で、その10月の頭に注文して、そこからもうめちゃくちゃワクワクして待ってたんですよ。ただ10月の半ばぐらいなんですけども、あの台風が来たじゃないですか。それでなんか結構遅くなってたみたいで、なんかあの追跡のやつとかで調べてみると、ずっとね日本に入らずに止まったまんまなんですよ。あれ、これどうしたと。まあ不在にしてたとかもいろいろあったんですけども、ようやくですね11月の頭に受け取れました。もう注文してからどれだけ待ったか、あの本当に反応できてなかったんですけども、リプとか DM でねいろいろ情報をくださってた方、本当にありがとうございました。で、そのこの間ですね、町田のアウトレットに行った時にも履いてたんですが、こちらのですね、前に大阪のスキットで買った2012年のね BB4 なんですが、オリンピックカラーなんですけども、まあちょっとね履くの怖かったんですよ、2012年度。今から7年前のモデルなので、まあただね、動画でこれまだ紹介してなかったので、履きたいけどっていう、このなんて言うんですか、葛藤と言いますか、動画で紹介してから履くっていうのが僕の中であるので、 BB4 履きたいけどちょっと怖いけどなっていうので履いたんですけども、まあなんとか大丈夫でした。これでね、ようやく何の心配もなく BB4 が履けます。一応前のですね、このオリンピックカラーの BB4 の紹介動画のリンクも動画説明欄の方に貼っておきますので、ぜひこちらも見ていただければなと思います。あと2000年当時のですね、この BB4 の CM の動画が YouTube に上がっておりましたので、そのリンクっていうのも動画説明欄の方に貼っておきます。いやー、ようやく履けます、本当に。はい、ということでいろいろ見ていきましょう。
い、ということで本日はニューキックスナイキショックス BB4 メタリックシルバーでした。本日の動画が良ければぜひグッドボタン、高評価をよろしくお願いいたします。チャンネル登録などまだお済みでない方は動画の最後に出てくる真ん中のアイコンをクリックするか、動画の下にですねチャンネル登録用のボタンがございますので、こちらを押していただきましてチャンネル登録をよろしくお願いいたします。また Twitter や Instagram などもやっておりますので、こちらの方もぜひチェックよろしくお願いいたします。まあ、オリジナルボックスの話なんですが、まあ、来月ですね12月にリリースが予定されている AJ11 のブレッドですね、これも当時のオリジナルのボックスでリリースされるっていう話なんですよ。でヒールに関してもですね、背番号がもうここ最近45番のモデルが多かったんですが、これも23ということで全く当時と同じ状態なんですよね。まあ微妙にその比較してる写真とかがねインスタとかに上がってたんですが、まあ、色の濃さであったりとか、あのヒールの赤のジャンプマンの、赤の濃さであったりとか微妙に違ったりもする部分はあるんですが、あれでまたねオリジナルボックスでリリースされるっていうのはもうテンション上がります。まあ、前にですね茨城県のボトムラインであの当時のモデルを買ったので、まあ、今回のモデルも買ってあの比較動画を出したいなと思っています。はい、ということでまた次回動画でお会いいたしましょう。 See you later、 バイバイ。僕が LA に行った時の動画をね見ていただいた方っていうのはもうなんとなくね予想がつくかなと思うんですが、もしねまだ動画を、ね、もしね LA に行った時の動画をまだ見てないという方はですね、再生リストで動画説明欄にリンクを貼っておりますので、ぜひぜひ。結局なんでキャンセルになってたのかっていうのはわからないんですが、もうめちゃくちゃ心待ちして。 3.26 ADA Max on your feet. Get the air.